き上げ率が再び上昇。7月12日、韓国の最低賃金委員会は、2022年の最低賃金を本年から 5.1% 引き上げて時給9160ウォン、約880円にすると発表した。文在寅、ムンジェイン、大統領が就任して以降、2018年から2021年までの最低賃金の引き上げ率は 16.4%、10.9%、2.87%、1.5% と推移してきた。ここへ来て、文政権の最低賃金の引き上げ率が再び上昇傾向に転じた。最低賃金の引き上げは、短期、中長期の両方の時間軸において韓国経済の実力イコール潜在成長率を下押しすることが懸念される。韓国銀行は2021年の実質 GDP 成長率を 4.0%、 2022年が 3.0% と予想しているが、今回の賃上げ率はそれを上回る。さらに、足元ではデルタ株など新型コロナウイルス感染の拡大によって韓国経済の下振れリスクは高まっている。その一方で、韓国の労働組合関係者の発言からは、最低賃金のさらなる引き上げを求める考えはかなり強いことが確認できる。今後も賃上げ圧力は高まると見た方が良い。その影響を回避するために海外進出を重視する、あるいは国内での雇用調整を余儀なくされる韓国企業は増えるだろう。その展開が現実のものとなれば、先端分野を中心に韓国の産業空洞化懸念は高まり、経済と社会全体で閉塞感が高まるだろう。最低賃金引き上げをめぐる労使対立の鮮明化？2022年の韓国の最低賃金の引き上げを考える上で最も重要なポイントは、労働組合と企業経営者の利害の食い違いが一段と鮮明となったことだ。韓国では、公益委員、労働組合、企業経営者の3つの分野から各9人の委員が選出されて最低賃金委員会を構成する。公益委員は政府や国会が推薦する有識者などから構成されており、政権の意向が反映されやすいようだ。2022年の最低賃金水準に関する議論の焦点は、かつて文大統領が公約に掲げた最低賃金1万ウォン、約960円を目指すか否かだった。すでに文大統領はこの公約実現が困難であると表明したが、韓国の労働組合のナショナルセンターの一つである全国民主労働組合総連盟、民主労総は、依然として1万ウォンの最低賃金を実現しなければならないと主張している。その一方で、過去の最低賃金の引き上げや労働時間の短縮は、一部企業の経営体力を低下させた。そのため、企業経営者サイドからは最低賃金引き上げを凍結するよう要請が強まってきた。労使の意見の食い違いが鮮明となる中で、公益委員は2022年の最低賃金の水準を9030から9300ウォンと提示したと報じられている。その水準は民主労総にとっては踏み込み不足であり、企業経営者にとっては許容できなかった。その結果、民主労総から選出された4名と、企業経営者から選出された9名の委員は最終決議に参加せず、公益委員9名と労働組合側の残る5名で2022年の最低賃金を9160ウォンにすることが決定されたという。決議内容は賛成13、棄権1だった。事実上、最低賃金は労働者サイドの意向に影響される形で決定された。韓国の企業経営者がその決定に強く反発していることは想像に難くない。文政権の賃金政策は労使の協調をこれまで以上に難航させる要因と化している。中長期的な経済と社会の閉塞感上昇懸念。最終決議に参加した労働組合側の委員は 5.1% の引き上げ率は不十分と述べており、さらなる賃上げへの執着は強いと見られる。
その背景には所得主導を重視した経済運営が続く中、ストライキなどを示唆することによって賃上げを実現することができるという労働組合側のコントロールイリュージョンの心理の高まりが指摘できる。それは労働組合と企業経営者の対立に拍車をかける要因だ。企業にとって労使の対立は成長期待の高い分野への経営資源の再配分を妨げる。中長期的な展開を考えると、経営体力のある企業は東南アジア新興国などに生産拠点を移転し、コストの引き下げと従順な労働力の確保を重視するだろう。また、米国や欧州各国が半導体や高容量バッテリーなどの国内生産を増やそうとしており、韓国財閥系大手企業の海外直接投資は増えている。いずれも産業空洞化懸念を高める要因だ。ただし、全ての企業が海外事業を強化できるわけではない。中小の事業者にとっての負担は大きい。飲食や宿泊、物流などのサービス業にとっても対応は難しい。生産年齢人口が減少する中での労働コストの増加は企業の収益力を削ぎ、財務内容を悪化させる。そうした企業が増えれば、若年層を中心に韓国の雇用、所得環境には一段の下押し圧力がかかるだろう。最低賃金の引き上げなどによって所得主導の経済成長を目指した文政権の経済政策は、労働組合という一部の既得権益の強化にはつながった。その状況に上乗せするようにしてコロナ禍は雇用の受け皿となってきた飲食や宿泊業などに打撃を与えている。やや長めの目線で韓国経済の展開を考えると、労働市場の硬直性は高まり、公平な富の再分配機能の発揮はこれまで以上に難しくなるだろう。